神無月の巫女。やめて、姫子。お願い。しかめちゃん。これでいいの。これで、やっと、私の本当、受け取って。これは、私たちだよね。そう。日の巫女と月の巫女として。ヤマタノオロチと戦った私たちの前世、私も思い出したよ、シクネちゃん。私たちの使命は雨の村雲の力となってオロチを倒すこと、そしてオロチを封じ破壊された世界を正しき姿に戻すこと。そうだよね。そう、そのためには。雨の村雲でオロチを封じて世界をあるべき姿に戻す二人の巫女の最後の儀式、それは巫女の命を巫女の手によって捧げること、巫女の存在を供物として世界を蘇らせるために。そうよ、私があなたをこの手にかけたの。記憶の底の底に封じ込めていた罪、でも記憶は消えても心の底に眠る痛みが、そのうずきがいつも私を縛っていた。あの時私はその訳を思い出した。だから雨の村雲が蘇らなかった。どんなに望んでも姫子を殺した私を、雨の村雲を、私が心のどこかで憎んでいたから。違う、しかねちゃん、違うよ。しかねちゃんが悪いんじゃないよ。私が、私のことを許せないもの。私と一緒にいたら姫子は勝てない。だからしかねちゃんはオロチの仲間になったの。私のためにあんなこと。私は姫子に嫌われなきゃいけなかった。姫子の敵にならなきゃいけなかったの。たとえオロチを利用してでも、姫子が私を殺せるように私を憎んで欲しかったから。しかめちゃん、これで世界は元に戻る。
村も学校もみんなもオロチのいない優しい世界に戻るわ。でもその世界にはシカネちゃんが、シカネちゃんは。そうよ、私は消える。姫宮チカネは初めからいなかったの。そんなの嫌よ。大丈夫よ、早乙女さんも大神くんもいつだって姫子のそばにいてくれるから。幸せにね、姫子。待って、ちくねちゃん、私まだ答えを聞いてないことがあるよ。答え？ちくねちゃん、私のこと好きって愛してるって言ってくれたよね。それも嘘なの。全部お芝居なの。教えて、ちかねちゃん。本当よ、ずっと好きだったの、あなたが。でも私の好きは姫子の好きとは違うの。姫子は私の一番で本当のお姫様で、私を優しく照らしてくれるお日様。月は太陽があるから輝くことができるの。誰よりも美しく輝きたいとそう思えるの。ただあなたに見てほしかったの。こんなこと言ってはいけないのに、私一人の胸にだけしまっておこうって決めてたことなのに、ごめんなさいね、姫子。私もだよ、ちかねちゃん。あ、私もちかねちゃんが好き。ありがとう。姫子は優しいから、とても優しいからそう言ってくれるんじゃないかなって思ってたわ。でもね。違うよ。ね、ドキドキしてるでしょ、相馬くんの時と同じ。うん、もっともっとドキドキしてる。私、相馬くんとキスした時なんで泣いたのか今わかった。同じ好きだから。私の好きもちかねちゃんと同じだったから、だから悲しかったの。違うわ、姫子。私は姫子が思ってくれてるほど立派じゃない。怖がりで嘘つきで、姫子きっとがっかりするわ。がっかりなんてしないよ。私、姫子を抱きしめてキスしたいって思ってるのよ、女の子なのに。ちかねちゃんとならしたいよ。私は姫子を傷つけてひどいことをたくさんたくさんしたわ。それでもいいよ、私。いいえ、私は姫子を殺した、殺したのよ。そんな私に姫子を愛する愛される資格なんかない。許されるはずがないのよ。私は。しかねちゃん、私やっとわかった。しかねちゃんは天使でも悪魔でもなかった。大好きな人とすれ違っただけで、言葉を交わしただけで、胸のドキドキが収まらないくらい嬉しくて、でも嫌われたらって思っただけで夜も眠れないほど不安になって、私と同じ16歳の女の子だったんだね。なのに私、そんなこと全然考えなかった。ちかねちゃんが強いから、優しいから、ただ受け止めてもらって甘えて、自分のことばかり、辛くて悲しくて、でもいっぱい我慢して、大事なものも大好きなことも全部捨てて、チカネちゃんが一番苦しんでたのに。私、チカネちゃんのことをずっと一人ぼっちにしてたんだね。ごめんね。もう私のために我慢なんかしないで、辛いこと苦しいことどんなことでも私に分けて。チカネちゃんと一緒なら何があったって平気、頑張れるから。お日様はお月様があるから輝くんだよ。笑顔になれる、元気になれる、お月様が輝き方を教えてくれるから、もっともっと輝きたいって頑張れるの。お月様のために、私ずっとずっと月を照らし続ける、しかねちゃんの姫子になりたい。姫子。ハッピーバースデー、しかねちゃん。姫子、好きだよ、しかねちゃん。誰の
恥ずかしくなんかないよ、本当だよ。愛してるよ、ちくねちゃん。行くわよ、姫子。うん、ちかねちゃん。そう、そう。翼兄さん。好きな娘とやらのために戦った結果がそのざまか。そんな無様な姿になってまで守ろうとした女が選んだ答えは何だ。これで満足か。世界は地獄じゃないとまだ言えるか。ああ、なぜだ。姫子が生きてるから、それだけでいい。悔いなんて一つもないよ。ふん、何一つ得られちゃいないのにか。とんだ道化者だ。兄さんだって全てを捨てて俺を守ってくれたじゃないか。お前はやはり俺の弟だ。このバカが！哀れな弟よ。せめて最後までバカを貫かせてやる。姫子。あ、相馬くん、無事だったのね。ああ。約束しただろ。うん。俺にも手伝わせてくれないか。あ、今俺にできることは、せいぜい地球を救うことぐらいだけど、お前たちのために、けじめをつけたいんだ。相馬くん。二人っきりで話したいこともあるだろ。姫子のいいように。ありがとう、相馬くん。お願い。これで気が済んだか。うん、ありがとう、翼兄さん。バカが。翼兄さん。強くなれ、相馬。一人でも戦えるように、大事なものを守れるように強く。ありがとう、翼兄さん。ちかねちゃん。そうね、姫子。そうだ、記念写真撮ろう。行くよ。綺麗に撮れたね。ええ、本当に。ちかねちゃん、ごめんなさい、泣いてばかりね。私泣いたっていいと思うよ。私がちかねちゃんのハンカチになるから。素敵、お日様のハンカチね。いい天気、こんな日はお出かけしたくなるよね。そうね。姫子はどこに行きたい？ね、あのワンちゃんに会いたい。いいわね。あの子犬、もう大きくなってるかしら。あの子が私とちかねちゃんを引き合わせてくれたんだよね。たくさんお礼してあげようね。
ええ、うんとおめかししようね。また髪結んでくれる？もちろん。服も二人でお揃いにしたいな。あ、でも私と一緒だとちかねちゃんが子供っぽく見えちゃうかな。いいえ、とっても素敵。服だけじゃないよ、リボンも靴もバッグもアクセサリーも全部ちかねちゃんのために選ぶから。おいしいお弁当も作るね。卵焼きもきちんと音羽さんに教わって、ちかねちゃんがびっくりするくらい上手に上手に。姫子、どうして一緒にいられないの？こんなにちかねちゃんが大好きなのに。姫子、アルバムだってこんなにページが残ってるのに、二人で二人の思い出でいっぱいにしたいのに、私まだ何もしてないのに、ちかねちゃんのために何もなのに、どうして？神無月の巫女だから。神なき月のオロチの災いを鎮めるために、命と思いを引き換えに正しい世界に戻すの。あなたがそうしてくれたように。そんなのひどいよ。私もう忘れたくない。ちかねちゃんのこと大好きなこの気持ちを忘れたくない。私もよ、姫子。私忘れない。どんな永遠にだって運命にだって神様にだって負けない、負けっこない。だって二人の気持ちはつながってるもの。姫子。そうだよね、ちかねちゃん。そうよ、姫子。私もそう。約束だよ、ちかねちゃん。約束よ、姫子。ちかねちゃん。姫子。ちかねちゃん。姫子。離れたくないよ、ちかねちゃん。やっぱり嫌だ。姫子。姫子。姫子。私また生まれてくる。きっと帰ってくる。だから見つけて。私のこと見つけてね。きっとよ、姫子。きっと、きっとよ。忘れないよ、絶対。姿も記憶も関係ない。私わかる。ちかねちゃんのこと絶対見つける。絶対、絶対見つけるから。許せなどとは決して言えん。この運命を恨むか、月の巫女。終わりなき別れの輪廻よりも無の安らぎに身を委ねることを望むか。私はまた姫子に会えました。だから今幸せです、誰よりも。姫子、月には誰も知らない社があるの。早いぞ。さて、今日の日直はどこのどなた様かな。ほれほれ、急いだ急いだ。ごめんね、まこちゃん。古巣川。大神くん。おお、神様。明日誕生日だろ。二人で会えないか。その、話したいことがあるんだ。私に？おお。好きなんだ、クルスガワ。お前をずっと守りたいんだ。俺と付き合ってくれ。私ね、待っていた人がいるの。
誰かはわからないけど、でも世界でたった一人私のことだけを待ってくれている人。わからないって。でも信じているの。いつか会えるって、必ず会えるって。だから私その人を待っていたいの。ごめんね大神くん。私ね。いいっていいって。いくら俺でもそんな顔して言われちゃさすがにな。大神くん、会えるといいな、大事な人と。うん、じゃあまた学校でな。ソーマ、ここはマホロバの村。この村の時はゆっくり流れる。人も自然も何もかも。断った？だって私。ああ、あんたはアホだ筋金入りの。なんてじいさま振るかな。そんなに幻の思い人が大事か。うん、ああ、わかった。もう皆まで言うな。あ、そんなに私が好きですか。そうですか。決めた。好きだ。ダメ。いや、キスはダメだよ。ん、どうした？このページ、一人の写真ばっかだね。姫子、どうしたの姫子。わかんない。この写真を見てると胸が詰まるの。どうしてかな。とても懐かしくて、とても切なくて。姫子。大丈夫。平気。私、平気だから。たくさんの良いことと悪いことがつながれ、繰り返されていく。それでも私の中には決して揺るがない確かなものがちゃんとある。そう思えるから。私たちはまた恋に落ちる。